キャドオペレーター向けお役立ち情報チャンネル、キャドオペチャンネル。このチャンネルではキャドオペさんに向けスキルアップ情報、受注単価アップスキル、転職スキルをお届けしています。お届けするのはワンオペで男の子3人を育て、22年間で2526人のキャドオペレーターさんを指導してきました、私建設のアナザーです。今回の私はこちらですね、天井を変更しましょうという場合も一緒に覚えましょうというところです。天井の変更もですね、床と一緒です。この場合には天井伏せ図がよろしいかと思います。そちらを該当する天井をクリックしていただいて、編集モードにし変更をしてください。また床材と同じように天井材も用途によって厚みや材質を変えることができます。で、よく言われるのは天井高と言われるところも当然プロパティで変更できますので、変更をしてみてくださいね。で、一部屋ずつ書かなきゃいけないのかというご質問もいただいたんですけど、同じ材質であれば一度に一筆書きの塊がいくつかあっても大丈夫ですよ。作成方法がわからない、操作が不明の場合にはどうぞ公式 LINE ご登録いただいた後ご質問ください。ではまたね。建設のアナザーはノートと YouTube で展開しています。もしよろしければノート YouTube で私を探してみてください。ではまたね。